森林の中に入ると、身も心も落ち着いてリフレッシュできる。誰もが、このような経験をしたことがあるかと思います。今回は、森林浴についての話題です。海外では、これまで、森林浴という概念自体ありませんでしたが、実は最近、海外サイトなどで、ローマ字読みの森林浴という言葉が広がっているそうです。日本で森林浴という言葉が登場したのは、今から35年前の1982年で、林野庁が保養に森林を活用するという目的で提唱しました。ただ、当時は言葉自体はあったものの、科学的な人体への効果は証明されていませんでした。その後、2004年から2012年にかけて、林野庁や厚生労働省などの機関が、約4億円をかけて生理学的、心理学的効果を研究したところ、健康の改善に大きく寄与することが分かったそうです。その効果の一部を挙げてみますと、緊張、うつ、疲労などの状態を緩和させる。副交感神経の活動が高まり、リラックスした状態を作る。血圧、脈拍数を低下させる。交感神経が抑制され、精神的な緊張を和らげる。抗がんタンパク質が増加する。NK 細胞が活性化し、免疫機能が高まる。この中でも、NK 細胞は、がん細胞や体内に侵入してきたウイルス細胞などを攻撃し、やっつけてくれるリンパ球の一種で、健康を維持していくために、必要不可欠な免疫機能です。なんとなく感じていたリフレッシュ効果ですが、実際に森林浴にはこんなにも効果があるんですね。日本人が提唱した森林浴という概念に今世界中の人たちから注目が集まっているようです。コメントでは日本の神社が森林の中にあることに神秘性を見出している方もおられました。それでは外国の方たちの反応をご覧ください。
的、心理学的効果を研究したところ、健康の改善に大きく寄与することが分かったそうです。その効果の一部を挙げてみますと、緊張、うつ、疲労などの状態を緩和させる。副交感神経の活動が高まり、リラックスした状態を作る。血圧、脈拍数を低下させる。交感神経が抑制され、精神的な緊張を和らげる。抗がんタンパク質が増加する。NK 細胞が活性化し、免疫機能が高まる。この中でも、NK 細胞は、がん細胞や体内に侵入してきたウイルス細胞などを攻撃し、やっつけてくれるリンパ球の一種で、健康を維持していくために必要不可欠な免疫機能です。なんとなく感じていたリフレッシュ効果ですが、実際に森林浴にはこんなにも効果があるんですね。日本人が提唱した森林浴という概念に、今、世界中の人たちから注目が集まっているようです。コメントで森林の中に入ると、身も心も落ち着いてリフレッシュできる。誰もが、このような経験をしたことがあるかと思います。今回は、森林浴についての話題です。海外では、これまで、森林浴という概念自体ありませんでしたが、実は最近、海外サイトなどで、ローマ字読みの森林浴という言葉が広がっているそうです。日本で森林浴という言葉が登場したのは、今から35年前の1982年で、林野庁が保養に森林を活用するという目的で提唱しました。ただ、当時は言葉自体はあったものの、科学的な人体への効果は証明されていませんでした。その後、2004年から2012年にかけて、林野庁や厚生労働省などの機関が、約4億円をかけて生理学は、日本の神社が森林の中にあることに神秘性を見出している方もおられました。それでは、外国の方たちの反応をご覧ください。
の人たちから注目が集まっているようです。コメントでは、日本の神社が森林の中にあることに神秘性を見出している方もおられました。それでは、外国の方たちの反応をご覧ください。約4億円をかけて生理学的、心理学的効果を研究したところ、健康の改善に大きく寄与することが分かったそうです。その効果の一部を挙げてみますと、緊張、うつ、疲労などの状態を緩和させる。副交感神経の活動が高まり、リラックスした状態を作る。血圧、脈拍数を低下させる。交感神経が抑制され、精神的な緊張を和らげる。抗がんタンパク質が増加する。NK 細胞が活性化し、免疫機能が高まる。この中でも、NK 細胞は、がん細胞や体内に侵入してきたウイルス細胞などを攻撃し、やっつけてくれるリンパ球の一種で、健康を維持していくために必要不可欠な免疫機能です。なんとなく感じていたリフレッシュ効果ですが、実際に森林浴にはこんなにも効果があるんですね。日本人が提唱した森林浴という概念に、今、世界中の森林の中に入ると、身も心も落ち着いてリフレッシュできる。誰もが、このような経験をしたことがあるかと思います。今回は、森林浴についての話題です。海外では、これまで、森林浴という概念自体ありませんでしたが、実は最近、海外サイトなどで、ローマ字読みの森林浴、という言葉が広がっているそうです。日本で森林浴という言葉が登場したのは
今から35年前の1982年で、林野庁が歩容に森林を活用するという目的で提唱しました。ただ、当時は言葉自体はあったものの、科学的な人体への効果は証明されていませんでした。その後、2004年から2012年にかけて、林野庁や厚生労働省などの機関が